ゆっくり霊夢です。ゆっくり魔理沙だぜ。涼しくなってきたし、どこか旅行行きたいな。世界遺産巡りとか楽しそうじゃない？おお、めちゃくちゃいいじゃないか。それじゃあ今日は霊夢のために、未だ解明されてない謎を抱える世界遺産を6選紹介するぜ。行き先を決めるときの参考にしてくれよな。やったー、お願いします。それじゃあ早速、ゆっくりしていってね。1、基本情報がほぼすべて謎の国画石碑、ティアノ石碑群。トップバッターはティアノ石碑群だぜ。ティアノ石碑群は、エチオピア南西部の南部諸民族州に存在する石碑群だ。周辺からは160以上の石碑が発見されており、そのうち36基の石碑が、1980年に世界遺産に認定されたんだぜ。トータル160以上？めちゃくちゃ多いね。よくこれほどの数が残っていたものだと感心してしまうな。石碑は大きいもので5メートルを超え、半球か円錐形の石に、それぞれに剣や人面のようなレリーフが刻まれているんだ。中には彫像のような形をした浮き彫りも存在し、歴史的価値はもちろんだが芸術品としても楽しめる世界遺産となっているぜ。はい、なんか愛嬌があるよ。さてそんなティアノ石碑群なんだが、実は世界遺産に登録されつつも未だに多くの謎を抱えているんだ。というのもティアノ石碑群はいつ誰の手で、何の目的で作られたのかといった基本的な情報が一切明らかになっていないんだよ。それほぼ全部謎じゃ？そういうことだ。研究や調査はされているものの、判明していることはほとんどない謎の石碑群のため、実はエチオピア国内でもあまり知られていないような世界遺産なんだぜ。嘘でしょ？世界遺産にあるマジ知名度なんですけど。とはいえ成果がゼロだったわけではないぜ。世界遺産に登録される前に行われた研究では、これら石碑群の他に周囲から墓所なんかも発見されていてな。ここからこの石碑群は何かの葬礼に使用されたものではないかと推測されているんだ。へぇ、外場みたいなものかな？可能性はゼロではないが一気にイメージが純和風になったな。また石碑の制作時には金属の道具が使われたであろうことや、レリーフの内容から制作者たちは牧畜を行い、陶器を作って制作していたであろうことも推測されているぜ。はい、それで肝心の制作者は誰なの？制作者はおそらくエチオピアの先住民たちで、制作年代は1300年頃から1500年頃のアフリカ戦士時代ではないかと考えられているぜ。ただ石碑や発見された墓所以外に有力な証拠はないため、これらはあくまで仮説でしかないがな。なるほどね、つまり、ほぼ全部謎やんけ。最初からそう言ってるだろ。残念ながらティアノ石碑群に刻まれたレリーフは、ここの図形が何を意味してるかは察せるものの、一体何の意図を持って何を表現したかったものなのかがさっぱり読み取れないんだ。まさかと思うなら実際にこの石碑群の写真を見て何が描かれてるか想像してみてくれよな。これは、可愛いウサギの顔。見えなくはないが、剣らしきものを耳にしてるウサギなんて嫌すぎるだろ。またティアノ石碑群はこれが全てではなく、周辺には未だに発掘されてない石碑も多く存在するとされているんだ。既存の石碑は全く意図が読み取れない上に、ヒントになりうる存在も未発掘。謎の原因は明らかだが、それを解明するのはなかなか骨が折れそうだよな。これはさらなる研究が待たれるよ。2、有名遺産に秘められた謎と陰謀、スフィンクス。お次はスフィンクスの紹介だぜ。スフィンクス、正式名称ギザの大スフィンクスとは、古代エジプトの古王国時代に作られたギザの三大ピラミッドのすぐ近くにある石像だ。1979年にメンフィスとその墓地遺跡として三大ピラミッドらと共に世界遺産に登録された存在だぜ。エジプトといえばピラミッドとスフィンクスだよね。間違いないな。スフィンクスは全長が 73.5 メートル、全高が20メートル、全幅が19メートルと超巨大ながら、一枚の岩から掘り出されており、高い技術力を感じさせる存在なんだ。ちなみに像のモチーフとなったスフィンクスは、エジプト神話をはじめとした神話系統に登場する存在で、ライオンの体と人間の顔を持った神聖なもの、あるいは怪物とされているぜ。はい、知らなかった。さてそんなスフィンクスは、ピラミッド同様に未だに解明されていない謎がいくつもあるミステリアスな存在なんだ。まずスフィンクスは一体いつ、誰によって建造されたものなのかがはっきりとしていないぜ。スフィンクスもそこから謎なの？一応定説では紀元前2500年頃に第四王朝カフラーの命で建造されたと考えられているぜ。ただ、この説を支える証拠には反論が多く上がっていてな。まずこの仮説は主にスフィンクスの前足にカフラーの文字が刻まれていたこと。スフィンクスの顔がカフラーに似ていることなどが証拠として挙げられてるんだ。だが実は前足の碑文には、ファラオの名を囲むカルプーシュという曲線がなかったり、現存するカフラー像とスフィンクスの顔は似ておらず、そもそもカフラーがどんな顔だったか自体はっきりしていなかったりと、証拠としての信憑性を疑われる部分が多々あるんだよ。
ぐぬぬぬぬぬ、これは断定しきれないわね。ああ、そのためスフィンクスの建造年代と建造者は仮説が多く存在し、どれが真実なのか判断がつかない状態となってしまっているんだ。加えてスフィンクスがどんな目的で建造されたのかも謎のままだ。定説では王家の権力の象徴として建造されたと考えられているが、これを断定する証拠は出ていないために仮説止まりとなってしまっているぜ。もうわかってることの方が少なそう。間違いないな。さらにスフィンクスの地下には用途不明の謎の通路と空間が存在してるとされているんだ。1995年にスフィンクスの地下へと続くトンネルが発見され、その後規則的な空間も発見されたんだが、これはエジプト政府によって調査を禁止されているために、未だに正体も実在するのかも不明のままとなっているぜ。なんで禁止してるの？それもまた謎なんだよな。一般的にはスフィンクスは劣化が激しいために、保護の目的で調査を禁止しているとされているんだが、公式な説明がないために、憶測が飛び交いまくっている状態なんだ。中には地下空間にはとんでもない秘密が眠っているために、エジプト政府がひた隠しにしているという陰謀論めいた説や、他国の調査隊に手柄を持っていかれるのが嫌だから、拒否してるというような説まで存在しているぜ。はい、ロマンと人間の闇がちら見えしとる。この他にもスフィンクスの花はいつ誰によって破壊されたのか、スフィンクスの顔は誰をモデルにしているのかなど謎は尽きないぜ。エジプト政府がなぜか調査を拒否するために、世界遺産に登録されつつも、スフィンクスは未だに謎だらけな存在となっているんだ。なんだかやきもきしちゃうよ。調査すれば解明できそうな謎がたくさんある分もどかしさを覚えるよな。今後エジプト政府が調査の許可を出すか否かによって、スフィンクスの謎が解明されるかどうかも決まってくる。果たして彼らはなぜ調査を拒むのか、多すぎるほどの謎が解明される日は来るのか、続報が待ち遠しい存在だぜ。3、謎すぎる古代の核シェルター？ギョレメ国立公園とカッパドキアの岩窟群。お次はギョレメ国立公園とカッパドキアの岩窟群を紹介するぜ。ギョレメ国立公園とカッパドキアの岩窟群はトルコの歴史地カッパドキアの街のことだ。1985年に世界遺産に登録され、その美しくもミステリアスな姿で人々を魅了しているぜ。ふわー、行ってみたい。さてそんなギョレメ国立公園とカッパドキアの岩窟群の中でも、特にカッパドキアにある地下都市は謎に包まれた存在として有名なんだ。この地下都市は1963年に地元住民によって偶然発見されたもので、現在では大小合わせて200以上の地下都市が存在すると推測されているんだぜ。何そのロマンしかない響き。安心しろ、間違いなくロマンの塊だからな。まずこの地下都市の不思議なところは、この地域に人々が移住してきた古代ローマ後期よりもずっと前から存在していたというところなんだ。地下都市の方が先にあったの？そういうことだ。しかも発見された地下都市はどれも作り込まれており、居住スペースにはリビングや寝室、家畜用の部屋などがきちんと存在していたんだ。さらに学校や教会、ワインの醸造所なども完備されており、ここが人々の暮らす都市としてきちんと機能していたことがわかる作りとなっていたんだぜ。はい、本当に地下で生活してるじゃん。しかしこれだけ都市として作り込まれているにもかかわらず、なぜかカッパドキアの地下都市建設に関する文書はどこにも存在しないんだ。そのためこの都市がいつから存在し、誰がどのくらいの歳月をかけてどのように作ったのかが一切わからないんだよ。こんな異色の都市を記録しないことある？謎すぎるよな。そもそも人間が地下で生活するには配慮しなければいけない点や、あえてつけなければいけない設備も多く、かなりの労力を要する。わざわざ地下に住むのにはそれ相応の理由があるはずなんだが、これがさっぱりわからないというのが不思議なんだよな。地上にいる方が 100% 楽なんだけど、このあまりに奇妙な地下都市の形成目的には、専門家の間でも様々な仮説が生まれていたぜ。有力視されているのは外部からの侵略から身を守るためとする説や、気温の高いカッパドキアの夏に食料を腐らせないようにするためとする説だな。はぁ、確かに地下なら保存力も防衛力も桁違いね。また中にはこの地下都市は古代に核シェルターとして作られたものであるという、古代核戦争説に関連付けたオカルトな説も浮上していたな。この説を主張する人によれば、発掘された当時の人のご遺体から放射能反応が出たなんて話もあるが、これは情報源も信憑性も保証できないために、あくまで都市伝説程度の話とされているぜ。ふわー、都市伝説でも全然オッケーなロマン具合だわ。結局、地下都市からは装飾や碑文など当時の状況を残したものが一切見つかっていないために、どの説も断定することはできず、多くの謎が謎のままとなっているぜ。それにしても、彼らは地下都市で家畜の飼育やワインの醸造を行うほどの高い生活水準を持っていたのに、こうした碑文や装飾は
一切残していないというのもまた不思議だよな。もう考えれば考えるほど謎が深まるよ。また地下都市は現在発見されているもの以外にもまだ土の下に眠っているとされており、つい最近の2014年にも新たな巨大地下都市が発見されているぜ。果たして地下都市はいつどんな目的で作られたのか、その全容はどうなっているのか、気になって眠れなくなりそうな世界遺産だな。4、住人が忽然と消えた謎の集落、クリフパレス。お次はクリフパレスを紹介するぜ。クリフパレスは1978年に世界遺産に登録されたメサベルデ国立公園内にある最大規模の岩窟住居による集落だ。アメリカのコロラド州南部に存在しており、巨大な岩をくり抜いて作られたその住居群は見る者を圧倒する奇妙さを放っているぜ。うおお、なんかミニチュアみたいで可愛い。このクリフパレスにはアメリカ先住民族のアナサジ族が住んでいたとされており、険しい断崖絶壁のくぼみにすっぽり収まる住居群は雨や風、そして敵から身を守るのに最適だったとされているぜ。はあ、この奇妙な立地は生活の知恵だったのね。そういうことだぜ。さてそんなクリフパレスなんだが、実は14世紀後半に住民であったアナサジ族が忽然と姿を消しているんだ。この理由こそがクリフパレスに残された最大の謎だとされているぜ。人ってそんな急に移住しないはずなんだけど。そうなんだよな。それにそもそもこのクリフパレスはかなり高い建築技術で建造された集落だったんだ。断崖絶壁という立地ながらも、切石や日干しレンガできちんと住居やはしごが完備されており、住居以外にも4階建ての宮殿や儀式の場も設けられていて、生活するのに苦労しない本格的な集落だったんだよ。なおさら急に消える意味がわからないよ。そうなんだよな。しかもこの突然の移住ではクリフパレスだけでなく、メサエルデ周辺に住んでいた総勢30万人もの人々がみんな姿を消していったんだ。普通に考えてそれだけの規模の移住にはかなり大きな外的要因が絡んでるはずなんだが、残念ながら証拠になるような記録や物品がなく、原因は未だに謎のままだぜ。さ、30万人が忽然と、謎すぎるって、一応有力視されている説としては、異常気象による水不足説なんかが挙げられるな。また村落同士の対立や白人の襲来等の説など、仮説はどれも生活を脅かす、外的な何かに追われたとするものばかりだぜ。まあ集落まるっとしてるんだもん、生活がかかった何かだよね。中でも特に有力視されているのは、人間同士のいさかいの線だな。というのも、実は歴史上クリフパレス含むメサエルデを捨てた後から、アナサジ族の足取りがつかめなくなってしまったんだよ。一応子孫とされる部族は後世に存在しているものの、アナサジ族はまさしく忽然と姿を消してしまってな。そのため彼らは単に移住したのではなく、民族そのものの存亡に関わる何か、とりわけ争いごとに巻き込まれたのではないかとする見方が強いんだ。ひぃー、突然物騒すぎる。また彼らの子孫とされるアメリカ先住民の部族の間では、アナサジ族は家に帰ったのだ。という不思議な伝承が残されているんだ。この奇妙な伝承からオカルト界隈では、アナサジ族が人類の祖先である宇宙人の元へ旅立ったのではないかという説も上がっていたぜ。ふわー、宇宙人祖先説とかロマンしかないじゃん。まあいずれの説も仮説止まりのものではあるが、これだけの集落を捨ててどこかへ消えたというのはかなりのミステリーだよな。果たしてこれだけ完成されたクリフパレスはなぜ捨てられたのか、アナサジ族はどこへ消えたのか、世界遺産にこんな闇の深そうな謎が隠されてるなんてワクワクしてしまうぜ。5、繁栄むなしくなぜか放棄された遺跡、ペトラ遺跡。お次はペトラ遺跡を紹介するぜ。ペトラ遺跡はヨルダンの死海と赤羽湾の間にある渓谷に存在する遺跡だ。1985年に世界遺産に登録され、現在も観光地としてかなりの人気を誇る遺跡となっているぜ。ザ、遺跡って感じで最高だわ。ペトラ遺跡には、紀元前1200年頃には古代パレスチナ民族のエドム人が、紀元前1世紀頃からはナバテア人たちが居住していたとされているぜ。特にナバテア人の時代には交易により、ペトラは国の首都となるほど繁栄していたことも明らかとなっているんだ。はい、確かに豪華さを感じる遺跡だもんね。さてそんなペトラ遺跡にもまた奇妙な謎が存在しているぜ。実は古代に交易によってかなり繁栄していたペトラ遺跡は、後年に放棄され廃墟となってしまってな。その理由が未だに謎なんだ。ここ廃墟になってたの？ああ、一応ナバテア人に放棄された後廃墟同然となったペトラには、砂漠の民ベドウィン族が住んではいたんだが、過去のような華やかさもなく、ただひっそりと存在するだけの場所になっていたんだ。そのため1812年に発見されるまで、ペトラ遺跡は誰も知らない朽ち行く遺物となっていたんだよ。はい、古代人あっさり大都市捨てすぎ問題だわ。間違いないな。ペトラ遺跡が放棄された理由については、現在も研究が行われており、中でも特に自然災害による衰退説を推す声が強いようだ。
自然災害としては鉄砲水による洪水や749年に起きた大地震を原因とするものが多いぜ。ひえー、年を捨てるほどの災害とか怖すぎる。またローマ人による支配を受けたことでペトラは衰退していったとする説も存在するな。実はペトラが首都として存在した国は紀元前63年頃からローマの支配下に置かれ、105年には完全に属州として組み込まれたんだ。これによりペトラにはローマ朝の建造物が増え、ナバテア人は強制的に回収させられるなどの扱いを受けていたんだ。何それ、ナバテア人からしたら辛すぎない？受け入れがたいことも多かっただろうな。こうしたローマの支配に対しナバテア人が抵抗したことがペトラの衰退につながったのではないかと言われているんだ。さらに派生してナバテア人の抵抗により衰退しつつあったペトラは大地震の甚大な被害が決定打となって放棄されたとする説もあるぜ。それだったら踏んだり蹴ったりが過ぎるよ。まあいずれの説もはっきりとした証拠はないために仮説止まりだが、今のところ大規模な自然災害の原因である可能性が高いとされているぜ。そしてこれだけでもかなり謎めいた世界遺産ではあるんだが、ペトラ遺跡はさらにロマンある謎を秘めているんだ。なんとこちらの遺跡、現在発掘されているのは全体のたった 15% 程度だとされているんだよ。85% は未発掘なの？ああ、言い換えればペトラ遺跡の 85% は未だに謎ということでもあるぜ。もちろん現在でも発掘調査は進められているんだが、なんせ2000年から2014年までの発掘調査で明らかになったのが全体のたった 15% 分だったからな。全貌の解明にはまだまだ時間がかかりそうだぜ。1年で 1% の進捗？発掘しきる頃にはおばあちゃんだよ。ただわずか 15% の現在でも見どころ満載で、かなり謎めいたロマンある遺跡となっているんだ。すべてが発掘されたらどれほどのロマンと壮大さになるか、考えただけでもワクワクしてくるよな。単純計算でロマンも謎も5倍以上、こんなの長生きするしかないじゃん。6、無数の手形と6本指の謎、クエバデラスマノス。最後はクエバデラスマノスを紹介するぜ。クエバデラスマノスはアルゼンチンのサンタクルス州にある洞窟だ。その名前は手の洞窟を意味しており、その名の通りクエバデラスマノスには無数の手の跡が壁画として残されているんだぜ。ひぃー、突然ホラーぶっこんできたね。こんなの事前情報なしに見たら漏らすこと間違いなしだぜ。この手形は紀元前550年頃から付けられ始めたもので、手を岩に押し付け、骨のパイプで周りに赤や黒の顔料を吹き付けることで描かれたとされているんだ。また手形の他にも狩りの様子や動物をモチーフにした絵も描かれており、南米最古の人類文化のありさまを示しているぜ。へーへー、怖いだけじゃないみたいね。さてそんなクエバデラスマノスなんだが、実は少々背筋が寒くなる謎を抱えているんだ。まずクエバデラスマノスに残された手形は何のために付けられたものなのかがはっきりしていないんだよ。ひえー、じゃあもうホラーじゃん。悪い悪い、少し脅かしすぎたな。安心してくれ、これには断定こそされていないものの、怖くない仮説がちゃんとあるからな。現在最も有力視されているのは、この手形は聖地であった洞窟にて行われた聖人通過儀礼だったのではないかという説だぜ。もしや、赤ちゃんとかがやるやつ？ああ、おそらくだが同じような意味合いでやっていたのではないかと思うぜ。そう考えるとこの洞窟が突然微笑ましく見えてくるだろ？いやなんか可愛いわ。聖人だぜーってはしゃいでる姿が目に浮かぶよ。まあ断定できるような証拠がないために仮説の一つとして扱われているが、他に有力な説も出ていないし、この説が正しいのではないかと言われているぜ。とまあこの謎はそこまで怖くなかったが、クエバデラスマノスが抱えるもう一つの謎はかなりゾワッとする内容なんだ。こちらの手形を見てくれ。赤い手、ああ、気づいたか。そう、実はクエバデラスマノスにはなぜか指が6本ある手形が存在しているんだよ。数はそう多くないものの、画像を見てわかるように確かに存在しており、これが一体なぜ、誰によって付けられたものなのかが謎のままとなっているんだ。いやさらっと一本多いのやめて。偶然見つけたらゾクッとしてしまうよな。もちろんこれがいたずらである可能性も否定はできないぜ。聖人といっても古代における聖人の年齢は低いし、手形のサイズから推測するに、彼らは13歳前後だったとされているしな。聖人になった浮かれから、いたずらを企ててもおかしくない年齢層ではあるぜ。そうよね。幽霊とかお化けとかゴーストの仕業とは限らないよね。もう完全に心霊だと思ってるのがバレバレだぞ。また人間の先天的な奇形の一つとして、多士症というものも存在しており、かの有名な豊臣秀吉なんかも、右手に6本の指があったとされているんだ。現代では幼い頃に1本切断して5本指とすることが多いが、古代に生まれていればそのままの状態で生きるのが普通だっただろう。そのためそうした多士症の子の手形である可能性も高いぜ。はい、そういう事例もあるのね。まあ真実が謎な以上心霊も否定はできないがな。果たしてなぜこの無数の手形は付けられたのか、6本指の手形はいたずらなのかそうじゃないのか、壁面を覆う手形に少し恐怖を覚えてしまうが、どこか神秘的な謎めいた洞窟に心惹かれてしまうぜ。
というわけで今回は未だ解明されていない謎の世界遺産6選を紹介したぜ。旅行行こうすぐ行こう。今日出た世界遺産全部行くっけないでしょ。霊夢がロマンに惹かれて大規模世界旅行を計画し始めてしまった。けど確かにお財布が許せば私も全箇所回ってみたいし、まずは手始めに1箇所くらい2人で本当に行ってみるか。行こう行こう。それじゃあ旅行計画のために動画はここまでにしておこうか。最後までご視聴いただきありがとうございました。動画が面白かったら高評価とチャンネル登録よろしくねー。